ってる。部屋を誰が誰だかわからなくなるくらい真っ暗にして、あとはそれぞれ自分の妄想力でエネルギーを貯める。これが私の条件よ。質問、これもしかして俺もやる流れになった？せっかくキララがやる気になったのに何水差してんねん。私だって本当は大丈夫、真っ暗で誰にもわからないし、ちょっとだけなら。この触り心地、まさか園長？星野。星野。ごめん、腰が抜けちゃって。今浮かせるから、ゆっくりね。だんだん目が慣れてきたけど、星野のやつ。いいよ、抜いて。なんて顔してんだよ。お願いだから、これからすることは絶対に黙ってて。とりあえず横いい？あ、それにしてもその格好は。だからって絶対こっち向かないでね。わかってるよ。そういや昔もこうして星野と二人っきりで寝たことがあったっけ。はい、どうぞ。ああ、もうなんだか気が済んだわ。それじゃお休み。誰？まさかこの状況であの黒歴史のことを思い出すなんて。